皆さん、こんにちは。私は、ネル大学で教えている准教授、ミーラ・コンガリと申します。どうぞよろしくお願いいたします。今日は、呪術同士、つまり、やりもらいについてお話しします。言葉というのは、その人々の思想、考えの表れであり、その国の文化の一部で、目に見えないものとも言えるでしょう。したがって、ある国の言葉を学習する際に、その国民の考え方、習慣、生活を考慮に入れて学習すれば、わかりやすくなります。日常生活では、やりもらいはよくある行為ですから、呪術同士の自然な使い方を覚えることが大事です。本文中の目的は、日本語の学習者に学習するとき、いろいろな使い方のニュアンスについて注意することです。呪術同士は、物の意図を表すために使う動詞です。同じ呪術行為は、与える側と受け取る側の二つの視点から表現することができます。日本語の呪術動詞の特徴は、呪術動詞に3つの種類があることです。呪術動詞には、やる、あげる、差し上げる、くれる、くださる、もらう、いただくの3つがあり、動詞によって物の移動の方向が決まります。日本語の呪術動詞は多くの場合、行為による恩恵、利益を表す機能を持っているが、そうではないこともあり、被害を表す、皮肉を表す用語もあります。そういう側面には注意が必要です。日本語の呪術動詞、あげる、もらう、くれるの両方の文章には、視点の位置が大事です。例えば、あげるの文章で視点はあげる人にあり、あげる人は主語です。一方、もらうの文章で視点はもらう人に置かれているので、主語はもらう人です。くれるもあげる人が主語になるが、話して、私、話し手の身近な人しか受け取り手になりません。呪術動詞の内、外の問題。人間の意識には、周りの存在、社会を自分に近い、遠いに分けるという概念があるように、日本語の文化にも、いわゆる内と外という文化の側面があります。自分を中心として社会、人間関係を内と外に分けます。この日本の内と外は言語にも強い影響を与えています。簡単に言えば、日本語では家族、親戚、自分の会社の人などを話して私に所属する者、うちの人にし、発言もうちの概念に基づいて作られます。外の人は
内の人の反対です。この内、外は話し手の意識の問題です。この内と外の問題は、やりもらいの言葉にも関係があります。あげる、くれるの使い方。次の図からわかるように、N1 は話して、N2 は受けて、そして N1 は N2 に N3 はものあるいは対象をあげる。例えば、私はプーナムさんに誕生日にチョコレートをあげた。次はくれるの使い方です。N1 は与えてで、N2 は受けてです。N3 はもの、あるいは対象です。文章は次のようです。N1 は N2 に N3 をくれる。例えば、プーナムさんはお返しにキャンディーをくれました。もらうの使い方は次のようです。N2 は受けて、N1 は与えて、そして N3 はものあるいは対象です。文章は次のようになります。N2 は N1 に N3 をもらいます。例えば、私はプーナムさんにプレゼントをもらいました。N1 はものの与えて、N2 はものの受けて、N3 は与えるものや所有権を表します。あげるくれるの文では N1 が主語、もらうの文では N2 が主語です。あげるとくれるは話し手がどちらの立場に立ってもののやりとりを眺めているかによって使い分けます。与え手の立場に立った場合は、あげるを受け手の立場に立った場合は、くれるを使います。与え手が主語になって、話し手から聞き手や第三者へ、あるいは聞き手から第三者へというように、話し手から見て、内から外へのものや所有権などの移動を表すときには、あげるを使います。逆に、外から内へ移動には、くれるを使います。ですから、次の文のように、例文1では、くれるは使えず、例文2では、あげるを使えません。例えば、私はプーナムさんにプレゼントをあげます。正しい文です。私はプーナムさんにプレゼントをくれます。正しくないです。サミーさんは私にプレゼントをくれます。正しいです。サミーさんは私にプレゼントをあげます。は正しくないです。息子、妹など話し手の身内は話し手に近い人です。ですから、身内の人から身内以外の人へのものや所有権の移動を
表すときは、あげるを使い、例文4a、これらの人が受け手の場合は、くれるを使います。例文5a。例えば、妹は山本さんにお土産をあげました。妹は山本さんにお土産をくれましたは正しくないです。山本さんは妹に本をくれました。正しいです。山本さんは妹に本をあげました。正しくないです。N1、N2 がどちらの立場にも立たず、客観的に述べる場合は、あげるを使い、くれるは使えません。例えば、プーナムさんは山本さんにプレゼントをあげました。次は、もらうの使い方です。もらうは、あげる、くれると同じく、物や所有権の移動を受け手の側から表したものです。例えば、私は木村さんにプレゼントをもらいます。ただし、もらうの主語は話し手であることが多いので、与え手が話し手の場合は、もらうを使うと不自然な文になります。例えば、木村さんは私にプレゼントをもらいます。第三者の間での授受で、受け手側からの表現には、もらうを使います。例えば、妹は山田さんに本をもらいました。山田さんは木村さんにお土産をもらいました。次は、やるの使い方です。やる、あげる、動詞の区別は自分より下にあるものに対して、やるを使用する。あげるは中立的で、目上の人に対してなら、差し上げるの使用だと考えられるが、実は動物に餌をやる、植物に水をやるというような場合、やるの代わりにあげるを使う人が多いです。それを理解するために、日本人は人も大地も自然のすべてが神から生まれたと長く信じてきたことも考慮した方がいいでしょう。それに、子供は家、家族で使われる言葉遣いに慣れているから、日本人にとっては、動植物に対してあげるの使用は当然のことです。すべてのものは平等であり、相互に尊重の態度を取るべきだとされる日本では、動植物に対しても、やるより丁寧なあげるを使用することも理解できます。すべてのものは平等であり、相互に尊重の態度を取るべきだとされる日本では、動植物に対しても、やるより丁寧なあげるを使用することも理解できます。あげる、くれる、もらうの敬語形。日本語の3つの助動詞には、
敬意を表す形、体育形式があります。授受動詞の敬語形は、それぞれ次の通りです。あげるは差し上げる。くれるはくださる。もらうはいただく。差し上げるでは、敬意の対象は受け取る人。くださるでは与える人。いただくでは与える人です。授受を表す表現を敬語の形で表すと次のようになります。例えば、N1 は N2 に N3 を差し上げる。それは、次の図からわかるように、目上の場合は、話し手が受け手に差し上げます。中立の場合は、話し手が受け手にあげます。目下の場合は、話し手が受け手にやります。例えば、私は佐藤先生に花を差し上げました。くれるの場合は、敬意を表す言葉はくださるです。N1 は N2 に N3 をくださいます。次の図からわかるように、目上の人の場合は、与え手が話し手にくださいます。目下の場合は、与え手が話し手にくれます。例えば、先生は私に英和辞典をくださいました。次は、もらうのことです。もらうの敬意を表す言葉はいただくです。N1 は N2 にあるいはから N3 をいただきます。次の図からわかるように、目上の場合は、話し手は与え手にあるいはからいただきました。目下の人の場合は、話し手は与え手にあるいはからもらいました。例えば、私は先生に英和辞典をいただきました。あげる、くれる、もらうはいずれも尊敬、謙譲の形式として特殊な形を持っています。規則的な形です。自分の身内の人との授受を表す場合、普通、尊敬、謙譲の形は使われません。例えば、私は父に花をあげましたは正しい文です。私は父に花を差し上げましたは正しくないです。父は私に本をくれました。正しいです。父は私に本をくださいましたは正しくないです。私は父に本をもらいました。正しいです。父は私に本をいただきました。正しくないです。日本語の授受動詞は本来恩恵の意味を持っているので、一部の授受行為にはもらう、あげる、くれるの動詞を使うことができない場合があります。恩恵の関与しない行為や
不利益になる行為、物の単なる受け渡しなどには、やりもらいの動詞は不適であることに注意が必要です。例えば、駅前で道歩く人にチラシをあげる。これは単なる渡しですから、あげるを使うのは不自然です。普通は、チラシを渡すを使います。洪水で多くの人が被害をもらった。それは不利益になる行動ですから、不自然です。被害を受けたは正しい使い方です。先生が落第点をくれた。恩恵の関与しない文ですから、不自然です。落第点を与えたは正しいです。これで、助詞動詞の使い方がお分かりになったでしょう。どうもありがとうございました。